あの時でからもっと2020年こういう形でですね、なっていくんですけども、今それにですね、皆さんから見て右手ですね、これを、これをね、こういう形でですね、皆さんの映像が見えましたので、今日はですね、皆さんにここで初めて振り、そして歌を、ね、皆さんにご紹介したいと思いますので、振り付けのですね、先生を紹介したいと思います。伊達さん、お願いします。どうぞ。さんの舞台振り付けやってます。さらにですね、星野源さんのミュージックビデオの振り付けです。源さん、はい、今回のね、この東京の日本メダル候補です。取れます。さあ、そして、パラリンピック、はい、パラリンピックの、ね、新競技2つありまして、はい、パラバドミントンですね。バドミントンのパラリンピックがありますよね、はい、日本強いですよ。あとテクワンドです。テクワンド、はい、テクワンド、韓国の強いですけどね、頑張ってますね。さあ、それでも含めて、はい、ですからですね、車椅子の方も一緒になってゴールで乗ることができる。はい、はい、皆さんも、ね、ぜひですね、まあ、東京の方ばかりじゃないと思いますので、今日ですね、このね、乗りと振り付けをですね、覚えていただいて、まあ、もちろん今日だけでは覚えられませんので、 YouTube でですね、皆さんぜひチェックしてほしいと思います。もう昨日からね、公開されてますのでね、もうちょっとやってもらえますか。はい、はい、はい、じゃあ一応、だけ、はい、最初にですね、漢字の2を書くんですね。漢字の2、はい、で2を書いたら、はい、そこから0を書くんです。丸を書くんです。20の、そうです。それを連続で書くと2、20と書きます。そんな難しくないです。ちょっと皆さんいいですか、僕もお願いします、はい、2、0、2、0、そしたらその右左でっていう感じ。あらららら、そして、あとは新競技のところですね。新競技のところは、まず空手のポーズをします。空手のポーズを取る、はい、はい。そこから野球に行って、ソフトボールに行って、クライミングです。そういうイメージです。そしてスケートボール。あ、そこまで入るんですか、スケートボール。そしてサーフィンまで行っちゃう。おいらら、じゃあもう一回取るんだけど、もう一回行きます。はいはい。空手行った。野球行きますよ。野球行った。ソフトボール行きますよ。はい。そしてクライミング行きますよ。はい、スケートボードを振ってください。今度サーフィンをしてください。そして聖火で回りましょう。さすがすごいですね。さあ、そして今日はどういう感じですか。今日は、全部、初めて、はい、フルで、皆さんと。そうなんですよ、ぜひこれだよ、初めての本校初、今回。そうです、はい、はい、皆さんよかったら、真似て。そうですね、これは面白いと思ったらぜひね、はい、そう、走る、はい、今日は皆さん振り付けのね、はい、一緒に踊ってくれる方も。そうですね、はい、じゃあすいません、この方々もいいですか。はい、皆さん、ぜひ出てきてください。お願いします。あらら、あゆみちゃん、かわいいですね。よろしくお願いします。さあ、あ、またこれまたイケメンの男が出てますね。あらら、みんな可愛いですね。ちょっとどういう感じか、ちょっと教えてください。もう一度。そうです、はい、まず手拍子を、これを6回くらいやりましょう。そしたら先ほどやった漢字の2を書いてください。もしくは難しい方は片手でもいいです。もしくは1点だけでも結構です。2書いて丸書いて、もう一度2書いて丸
丸かけて、そしたら右に払って左に払って上、はい、ちょっと、左右がちょっと違う風になるんですけど、ちょっと気にしないでやってみましょう。でそのまま右足で2回打って左足で2回打ってハッピーピース、これがハッピーピースです。なるほど、はい、そこから今度のように右左右左に行きます。はい、後ろに下がりましょう。はい、そのまま1回回ります。ポン回ります。今度はこう下の方で粋な感じでよっしゃ、なるほど、よっしゃって言っていきます。はい、最後です。オリンピックの顔と顔、ここから左手でオリンピックの輪を描いて、それはすごいですね。C さん C5、 これはの、そしたらくるっと回してトップ、1枚行ってみましょうか。そうですね、はい、行きましょう。こっちからお願いします。
橋さんはあれですね、すごい速い。で、ほらそれはやっぱりスポーツのお客さんがいるんで、なかなか足の部分はですね、手の部分とかやってきてましたね。そうですね、嬉しいです。ありがとうございます。いやね、みんな知り合いの熊になっていただいて、ね、嬉しいです。嬉しいです。いや、皆さんね、まあ、いつならこれなんだと思いますよね。YouTube で、そうです、見ていただいてるんですね、まあ、歌も一緒に。そうです。贅沢、贅沢です。ぜひよろしくお願いします。はい、ありがとうございました。